まずは、チームの連敗を止めれたこと、まあ、リーグ戦アウェーでの初勝利と、今シーズン初勝利と、アビスパ福岡の J1 通算100勝達成できてすごく嬉しく思いますし、まあ、本当に試合自体はチームすごく苦しい試合だったんですけど、チーム一丸となって戦えたので、結果がついてきたので、すごく嬉しいです。まあ、自分が仕掛けて得点に関わるプレーをしようというふうに思ったんで、まあ、リキが決めてくれて本当に感謝してます。次も、簡単な試合にはならないと思いますし、まあ、たくさんのファンサポーターの皆さんの後押しが必要なので、スタジアムに足を駆けつけて必ず勝利をお届けするので、今日みたいにみんなで戦って、苦しい試合をものにしたいなと思います。最後に、まあ、東洋大阪まで熱い声援、最後まで自分たちの後押しをありがとうございました。次もみんなで勝ちましょう。かっこいいすぎだよ。おめでとう。よかった。